まあ、元理系だったら受けやすいっていう受け方はあるかなとは思うんで、はい、うん、まあそれも、踏まえて、まあ、それこそ、ね、東大文系、京大文系じゃなくて東大理系、京大理系っていう案もあるわけだから。そうですね、うん、武田塾チャンネル。10月だな、ね、10、11、12ともうね迫ってますよ。センターの質が始まっちゃってるし、そう、もう気づいたらもう入試日ですね、これは。もう、ね、もう本当に、はい、はいね、はい、受験の秋ということでね、はい、頑張ってもらえればと思います、はい。まあね、そんな中でもし困ったことあったらぜひ相談してほしいということで、はい、受験生の悩みに答えるこの番組は、はい、受験相談 SOS。 若井先生、はい、今回の質問は何ですか。今回の質問はですね、うん、早稲田の教育学部の理系学科を志望していますと、うんうんうん、はい、もしそのマーチに受かって早稲田が落ちてしまったら浪人しようかどうか迷っていますと、うんうんうん、それで浪人するんであれば東大京大を目指せというふうに言われているのですが、うん、1年間で東大文系京大文系は間に合うでしょうかと。ん、ああ、浪人すると文系になるんか。分転するんですかね。なるほどね。まあ、その前提で考えると、まあ、単純な話、まあ、科目がどう増えたり減ったりするかみたいな話になると思うんですけど、はい、まあ、教育理系ってことはまあエースで理科1個なんで、はいはい、間に合わないとは言わない。でも正直東大結構きついんじゃないかな、文系だと。社会が2つ2次で入るから。 それが、それをやっていくと思う。京大の方が間に合う可能性は高いかなとは思いますね、うん、はい、もし目指すにしても、うん、だ間に合わないとは言わないけど、マーチ受かるレベルまでいってんならね、うん、ある程度力ついてるだろうからとは思うけど、はい、ただ社会両方ゼロからでってなると結構辛いよねっていうところですね。国語も2次で入るしっていう、うん、京大だったら通算使うって手もあるんで、うん、まあ、それ使えば負担減らせるしみたいなのもあるから、はい、東大京大でいうと割とそのね、京大の方が結構特化しても割と勝負になるというか、その代わり特化するのはめっちゃできなきゃいけないんだけど、はい、東大は割とオールラウンドにできないと辛いかなとは思うんで、はい、まあ、どっちもやっぱすごい難しいけど、はい、まあ、現状を見る限りだと京大の方がこの方だったら挑みやすいんじゃないかなと自分は、うんうんうん、思います。なるほど、なるほど、うん、まあでも、うん、正直早稲田教育理系に受かるレベルじゃないとやっぱり1年でも厳しいかなとやっぱ思うので、うん、まあ、それぐらいですよね。ギリギリダメしたぐらいだったら全然いいんだけどっていう話なんですけど、うん、半端な学校でやるんだったらマーチ行ってもいいんじゃないのかなって気はしますけどね、うん、なのでまず全力で、今年の受験やってもらって。そうですね、今年受かればそれで OK ですか、うん、で、まあ、あとは東大、京大の場合どの学部行きたいか、東大だったらまあ基本どこでも一緒だからいいんだけど、京大だと割と戦略がいろいろ変わってくるんで、はい、まあ、その行きたい学部とか検討した上で東大と京大どっちの方が受かりやすいかなって考えて、まあ、その上で、はい、もしそれを志望校にするならどっち受けるかなって決めたらいいんじゃないかなっていう感じですかね。なるほど。まあ、元理系だったら受けやすいっていう受け方はあるかなとは思うんで、はい、うん、まあ、それも、踏まえて、まあ、それこそ、ね、東大文系、京大文系じゃなくて東大理系、京大理系っていう案もあるわけだから、そうですね、うん、まあ、それも踏まえていろいろ考えてみてもらえればとは思いますね、はい、はい、そう考えてもらえればと思います、はい、からまずは今年頑張ってください。そうですね、はい、で今回の質問は以上です、はい。武田塾、全国の校舎で受験相談、いつでも受け付けております。え、そうなんですか。やってるでしょ、自分自身。え、有料ですか。無料ですよ、もちろん。え、無料で、24時間、はい、24時間ではない、あ、ないか、そっか、はい、お申し込みこちらから、よろしくお願いします。24時間じゃないけど、無料だよ。はい、ですね。で、武田塾チャンネル自体は、チャンネル登録を随時募集しておりますので、はい、こちらの登録もぜひよろしくお願いします。はい、お願いします。